できました。こんばんは、リリさん。こんばんは、カニキスさん。こんばんは、おみじさん、ヘッドメールさん、ふみやみさん、ほりちゃんさん、エースさん、さん、ゆうさん、ベルボーさん、こんにちは、かんのさん。こんばんは、かんののぞみさん、ありがとうございます。こんばんは、お誕生日おめでとう、ありがとうございます。今日で15歳になりました。リリーさん、猫耳つけてるの？今日はポンポンつけてます。なんか喋り方ゆっくりになってない？本当ですか？ちょっと昨日ベロ噛んじゃって怪我をしちゃって、ベロ左半分、だいたい左半分全部を噛み切っちゃって、噛み切ってはいないんですけど、なんか噛んじゃって痛くて全然上手に喋れないです。すみません。トマミンさん、声かわいいんだけど。いやいや、ありがとうございます。髪切ったの、あ、ベロあります、存在は知ってるんですけど、なんか全然痛くて喋れない、上手にって感じです。アイタンさん、やえば、やえばです。そう、ちっちゃい頃からやえばが欲しくて、したら自然と生えてきました。入店推しだよ、リリさん、ありがとうございます。何歳になったの？15歳です。リホさん、ハーフツイン、ハーフツインです。フィルテンおたおめ、ヤギちゃんさん、ありがとうございます。コメントが早いな、ありがとうございます。そうなんですよね、握手会もありがたいことにやらせていただくので、よろしくお願いします。すごい、皆さんたくさん星投げてくださってありがとうございます。じゃあこれつけようかな。ケーキです。白のポンポンかわいい、本当ですか？ありがとうございます。怖くいく、あかりさん、ありがとうございます。もうケーキ食べた？ケーキは今日はなんだっけ、ああいうホールケーキを買ってもらいました。うん、浮かれてる。そうなんです、お誕生日配信なんで。何のケーキが好き？うーん、一番好きなのはチョコレートケーキです。誕生日おめでとう、ありがとうございます。なんちゃらおじさんさん、ハートありがとうございます。どうやって見るんだこれ。あ、いっぱいクラッカーとかいっぱい、ありがとうございます。うわ、嬉しい、ハート。ありがとうございます。後ろにトラみたいなのがいる。そうなんですよ、トラです。わーわーわー、いっぱい。あ、ここ押したら分かるんだ。さゆのさん、左右にゃさん、ありがとうございます。
握手会でどんな話したい？握手会で、すごい握手会本当に楽しみで何話お話ししたい、したらいいんだろう。でも皆さんにお会いしてありがとうございまして、感謝の気持ちを伝えられるのが楽しみです。ありがとう。ちょっと待って、落としたいぞ。ちょっと待って、今すごいものが届いたんですけどじゃん、今日のケーキです。美味しそう、いい匂い美味しそう。あ、怖い。スクショタイム、スクショタイム。こんなケーキと一緒だけど、よければどうぞ怖い、落としそう。リンクできる？できるかな？恥ずかしい。ちょっと落としそうだから怖いな。怖い怖い怖い。ありがとう。一人では食べないですよ。ケーキ屋さんが作ってくれました。バースデーガール。お腹空いてきた。よいしょよいしょ。本当におめでとう。ありがとうございます。鈴鹿さん、この後リップ送るから見てほしい。ありがとうございます。私皆さんのなんだっけ、あのツイッターとかにお返事くださったやつ全部読んでます。すごいたくさんの方にお祝いしていただけてすごく嬉しいです。なんかもう感動しちゃって毎回泣きそうになっちゃいます。お誕生日おめでとう。チビーズのリーダーは誰かな。本当チビーズ突然できたんですけど、すごいアンナさんお優しくて、カチューシャみたいな、カチューシャケーキです。今の誕生日、ん、なんだなんだ、今着てる服かわいい、リホさん、ありがとうございます。こういう服です。お誕生日おめでとう、ありがとうございます。トップさん、ウインクして。これな、これちょっと。よいしょ。ミルテンさんですか、マッチュさん。ミルテンです。ありがとうございます。じゃあ改めて一回自己紹介したいと思います。ちょっとこれ自己紹介だから外そうかな。改まる。はい。Not Equal Me の本田美幸です。中学3年生の今日で15歳です。ミルテンって呼んでください。お願いします。なぜミルテンか聞きたい。これは、私のお母さんがちっちゃい頃から、
あのずっと呼んでくれてて、でミルテンです。ミルテンってなんか呼ぶの恥ずかしいな。恥ずかしかったら他のでも大丈夫です。全然無理しなくて大丈夫です。なんとあと同い年なんで、そうなんです、ナータンさんと同い年です。あとノットイコールミーだと花ちゃんです。ヤギちゃんさん、お家でも見れてんのか。そうなんですよ、あ、サシナコイコールラブさん、ノットイコールミーが増えてる。キャワはありがとうございます。すごい嬉しいです。ミリテン、ミリニャさん、ブルボーさん、ありがとうございます。そうなんです、ミリニャさんと一緒にお写真撮らせていただいて、ツイッターにも。こんばんは、はじめまして、かわいいですね、大好きパワーください。たかっちさん、ありがとうございます。ミューテンかと最初思ってた。そうなんですよね、ちょっと滑舌が悪いのでしっかりミルテンって言っていきたいと思います。山本くんちぃさん、覚えてる？覚えてますよ、オーディションの時から、ラジオ配信の時から応援してくださって。握手行くね、ナッツさん、ありがとうございます、楽しみです。リッチーさん、初見です、はじめまして。でも今日はじめましての方もたくさんいらっしゃるかもしれない。そう、皆さんとたくさんお話ししたいので、ぜひ握手いらっしゃってください。カズリンさん、栃木出身、栃木、あ、直っちゃった、栃木出身2人いるよね。はい、キラリちゃん、キアラさんもですよね。1000人超えたよ、本当だ、ありがとうございます。ミルテンというあだ名の大ファン、がんばろさん。あ、どうしよう、すっごい緊張しちゃって全然上手に話せない。ラジオ配信この声聞いたことあるかも、海猫さん、本当ですか。まつげの上がり方が綺麗、本当ですか。わーすごい、今ごめんなさい、全部コメント読んじゃって嬉しいな、ありがとうございます。栃木県から応援する、ザッキーさん、同じですね、出身地が。ベロが痛い、本当に痛い。ミルテン、昨日の巻き倒しチーン可愛かった、トモミンさん、ありがとうございます、嬉しいです。ハーフツイン幼稚園以来やったことがなくて、自分では全然見慣れないんですけど、そう、お誕生日おめでとう、ありがとうございます。口内炎矯正、ちょっと噛んじゃいました、ベロを歯で。
普段はどんな髪型してる？普段は普通に下ろしてたり二つ結びとかが多いです。お披露目どうだった？かっちゃんさん、ありがとうございます。お披露目もうすっごいすっごい緊張しちゃって、もう覚えてないくらい緊張しちゃって、でもなんかミルテンって呼んでくださいって言ったら、あ、違う違う、なんだっけ、ミルテンことみたいに言ったら、なんかたくさんミルテンって呼んでくださって、それが嬉しくて、もうあーやっとこんなすごいたくさんの方がってなって感動しました。あーどうしようどうしよう、すごいたくさんだるまさんが運ばれてきた。すいません、ありがとうございます。何があってもへこたれないさん、ありがとうございます。だるまの絵でもか、ごめんなさい、ちょっとショールームに慣れていないもので全然全然上手にできない。ちょっと待ってね、かけるかな、え、ありがとうございます、大丈夫だよ、ありがとうございます。浜おじさん、サシピーとゆかぶ姉さんにお会いできっと幸せですよ、ありがとうございます。ミルテンおすよマリンさん、ありがとうございます。少しずつ噛んじゃった、少しずつ慣れれば大丈夫だよ、ありがとうございます。ラジオ配信の時は目とかしないで配信してたのかな。そうですね、ちょっと顔は出てなかったので。今日の前髪何点？ちょっと前髪何点だろう、全然わかんない、伸びちゃってて、どうしよう、なんか芸術的なだるまさんになっちゃいそうな気がする。ちょっと変じゃないこれ。どうしようどうしよう、3階からつむじ見てた、なんちゃらおじさんさん、恥ずかしい、見えちゃったか。つむじ恥ずかしいな、芸術的だるまみたい。どうしよう、ちょっとまともに描きたい、恥ずかしいな。ちょっとこのだるまさんの絵を見ながら描きますね。ちょっと待って、どうせ描くなら寄せたいっていう気持ちがあります。なるほどなるほど、インクが出ない、よいしょ、ホワイトボードってすごい、全然普段使わないからちょっと今書いてますよ。どうしようどうしよう、すごいいっぱい、ありがとうございます。ちょっと待ってください、だるまってここ何なんでしょうね、このひげみたいな、あ、でもちょっと上手かもしれない、いや、まあ、ちょっとハードル上げないでも。どうしたらいいんだこれ、鼻はなかった、このお茶碗みたいな感じのあれですね。どうでしょうか、はい。何があってもへこたれないさん、誰も止めちゃいました。え、どうしよう、コメント消えちゃった、あ、消えてない、味がある絵だね、ふみやみふさん。ありますか、味なかなかうまい。ちょっと反応しづらい感じのあれになっちゃったんですけど、ありがとうございます。恥ずかしいな。ダイナミック。確かにお茶碗みたい、しおりんさん。リリーさん、もうすぐテストだから応援してほしい、頑張ってください、応援してます。大丈夫かな、
きちゃん、お手、お手、肉球見せて、肉球これで合ってるかな。あさって高校卒業する須田子さん、おめでとうございます。見えて猫っぽい、かわいい。本当ですか。そう、猫に申し訳ない。もう嬉しい、こうやってたくさんの方がお祝いしてくださったり、コメントしてくださったり、ありがたいです。今何時なんだろう。7時22分2000人超えたよ。ありがとうございます。今年中学卒業かな。そうです、中3なので。今日何時まで。8時くらいまでかな。こんばんは、初見です。 Y さん、ありがとうございます。誕生日は特別な日だからね。そうですね、1年に1回しかないから。自分で拍手しちゃった。 Twitter にお披露目の写真あげたにゃ。ありがとうございます。たくさん撮ってくださって嬉しいです。なんかあの時全然慣れてなくて、上手に笑えてなくて恥ずかしい。コメントの絶賛の上半分がアップになるのかわいい。あ、ごめんなさい、ちょっと近いですよね。ちょっとどうしよう、恥ずかしい。見れて歌うことは好き、かっちゃんさん。歌うこと上手ではないけど好きです。ステージ上の客席から見て右側の子の笑顔がぎこちなかった。そう、そうなんですよ。もうすっごいすっごいガチガチに震えてて、もうズズズズみたいななっちゃいました。でも本当になんか皆さんすごい温かくて、温かくてすごい安心します。ごめんなさい、本当にごめんなさい。マナミンさん、嘘。待って、すっごいアップじゃない。ちょっと待って、待って、どうしよう。待って、焦りすぎてすっごいアップになっちゃった。恥ずかしい。失礼しました。恥ずかしい。恥ずかしい。ありがとうございます。全然今絵描いてます。これなんていうの。ごめんなさい、またやっちゃった。これまた止めちゃった、ごめんなさい。ちょっと今描いてます。どうしよう、ちょっと絶望的にスカイツリーみたいになっちゃった。何これ、お誕生日だからあれなのかな。すごいいつものタワーじゃなくて、なんかレインボーなのかな。待って、反転しちゃってる。ごめんなさい、逆に書けばよかった。マナミンさん、ありがとうございます。見えてる？ここ、ありがとうございます。反転してない？大丈夫か。本当にありがとうございます、嬉しいです。ボノボノの可愛いです。私ボノボノ可愛くて好き。タケさん、サングラスです。消すやつがない。
すやつがない、消すやつがない。どうしようどうしよう。待って待って、何もコメント読めなくなっちゃった。レインボー、待って待って、鼻が挟まれちゃった。レインボータワーは誕生日限定だから特別。そういうんですね、これレインボータワー、ありがとうございます。反転しないから大丈夫、ありがとうございます。そっかそっか、ありがとうございます。ちょっと待って、口開いちゃうからダメだな。ありがとうございます。そうなんですよ、今日誕生日だから。いろいろグッズを揃えてきました。こういうのも初めてつけたんですけど。忘れグッズフル装備スクショタイムして、わかりました。ちょっと待って、これもつけたんです。ハッピーバースデーいます。これとこれと、実はクラッカーみたいな、ちょっとクラッカーの優しいバージョンみたいなのがあるんですけど、いつやろうかなと思って、いつやろうかな、やろういつやろう。じゃあスクショタイム、ポーズ、ポーズとかどうしよう。先輩たちのミリテン見るみたいな噛んじゃった。お祝いついてみます、見ました。本当に嬉しかったです。本当に、あ逆だ、本当に嬉しかったです。本当に嬉しいです、ありがとうございます。道具がすごいな。いっぱいあります。顔わからん、ね、ちょっと大きいの買っちゃったね。こんばんは、はじめまして。こんばんは、スクショタイム。ちょっとメガネ外しますね、ちょっと視界が悪いです、色メガネなので。スクショタイム大丈夫、合ってますか。スクショタイム中です。今来た人びっくりしちゃうかも、恥ずかしい。じゃあ終わりにします。ありがとうございました。ありがとうございます。すごい、本当にちょっと緊張しちゃった。ありがとうございます。また来ます。頑張ったね、頑張ってね、もっちさん、ありがとうございます。そうですね、あとで返信します。もうちょっとで3000人だね。本当だ、ありがとうございます。カルメラ目線で名前呼んで、リホさん、恥ずかしい、いいですかこれで、恥ずかしいな、合ってるかな。お誕生日おめでとうございます。あかりさん、ありがとうございます。3000人いったらクラッカーやろう、もみじさん、ありがとうございます。じゃあやりますね。私ちょっとこれ使ったことがなくてうまくいくかわからないんですけど、あちょっと大体仕組みはわかりました。名前呼んでほしい、あこさん。合ってる、
名前呼び捨てザッキーって呼んでほしい。ザッキー合ってますか？恥ずかしい。ケイさん配信間に合ってよかった、ありがとうございます。なんかツイッターとかですごい、だってコンタクトすごい応援してくださってる方がたくさんいらっしゃって嬉しいです。あ、3000人いた。じゃあもう一回自己紹介します。はい、そうなんです、ちょっと目の調子が悪くて。ノットイコールミーの本田美雪です。はい、すみません、ごめんなさい、喉がちょっと。ノットイコールミーの本田美雪です。中学3年生の14歳じゃなくて15歳に今日でなりました。ミルテンって呼んでください。ごめんなさい、グダグダになっちゃった。よろしくお願いします。あー、ダメだな、しっかりしなきゃ。すいません、ありがとうございます。ミルテンありがとうございます。ないに、そうですね、ありがとうございます。今ミルテンの声指示起動した。本当ですか？すいません、違いました。中学3年生です。ありがとうございます。待って待って、お誕生日おめでとう、ありがとうございます。見えてんの前読んでほしい。ともみんさんありがとうございます。そのカチューシャ頭洗うときどうすんの？あ、これはちゃんと取りますよ。ミリテンとミレテンか、ありがとうございます。ミリナさんね、すっごいお優しい。ユキピョンさん、怖くで話そうね、仲良くよ、ありがとうございます。すっごい嬉しいです、すっごい握手会楽しみです。待って、どうしよう、3000人。ミリテン本当にずっと口開いて、嘘、癖かもしんない、気をつけよう。握手行ってもいいですか？ぜひ、楽しみです。ちょっとじゃあ3000人を超えたのでクラッカーをやってみようと思うのですが、ちょっとどこにも説明書がなくて全くわからないんですけど、うるさかったらごめんなさい。ちょっと開いた。じゃあ今行きます。行きますよ。ん？違う？これでいいのかな。ラジオ配信の時最大人数って1000人くらいだっけ？そうでした。あ、嘘、ちょっと待って、悲しい。待って、悲しい。これ皆さんにすっごい見せたい、すっごい悲しい、どうしよう。これはひどい。気づいたらこんなんなっちゃって、今私の上が大変なことになってます。ちょっと後でもう一回チャレンジ、もう一個あるんでやりたいと思います。ちょっともう一回やります。あ、でもこれ後で掃除機かけなきゃ。ちょっとな、悲しいな。再利用します。これ悲しい。ちょっとじゃあ皆さんにちょっとホワイトボードお見せしますね。今私の上かゆいかゆいかゆい、手がこんなキラキラになっちゃった。どうしよう、悲しい。これとか、あ、さっきまであんなやってたのにキラキラですよ。でもな、ちょっと銀があるからな、ちょっと一瞬だけ見て、これキラキラ見てください、こんなに落ちちゃった。じゃあセルフでいきます。はい、おめでとうっていう感じでした。こういうやつ見たいです。何回も自分でできるからいいや。口の中入っちゃう、待って、ついちゃった。次は4000でいこう。そうですね、締めでやりたいと思います。お母さんに怒られるやつや。そうですね、ちょっと今でも本当に
え、自分でも信じられない。ちょっと見てください。眩しかったらごめんなさい。待って、顔にすっごいついてる。見てこれ、え、かゆい。すっごいキラキラになっちゃった。見てください、取れなくなっちゃいました。次はなんか下に引いてからやろう。そうですね、ちょっとでももうここまで来たらいいかな。口の中入っちゃったかもしれない。これはもう売ってても買えません。ごめんなさい、これを売ってくださったから。でもおかげでこうやって皆さんとの話は広がったので感謝しています。ありがとうございました。え、待って、椅子の間に入り込んじゃった。待って、唇についてる。ちょっとごめんなさい、唇についてるのだけ取ります。待って、唇がギラギラになっちゃった。すみません、恥ずかしい。ピカピカの15歳だね。そうですね、そういうことにしておきましょう。 F 版効果、確かに。あ、なんかミラーボールみたいになった。なんか息で飛んでっちゃった。やっちゃった。ウィルテンに会いに行こう。ありがとうございます、嬉しいです。ごめんなさい、こんなギラギラになっちゃって。お誕生日は涙の韓国のなんだよ。ありがとうございます。だって待って、見えなかった。好きな色は何色？薄紫が好きです。こういう色みたいな。握手行きたい。嬉しいです、香里さん、お待ちしてます。愛知で待ってるよ、かっちゃんさん、ありがとうございます。あ、また飛んじゃった。それを気が気がつけた握手するね。そうですね、ちょっとくっつくかな。あ、でもこれつけたら結構あれじゃないですか、よりバースデーガールになれる。話しちゃうかな、時間あれば。あと20分くらいの、楽しい、またやりたいと思います。ミレテンの名前呼んで、鈴鹿さん、ありがとうございます。ちょっと銀は怖いな、お部屋が映っちゃいそう。でもこれ今ちょっと顔にくっつけてるのは星大きめだから、ちょっと1センチくらいなんですけど、あれいいんですけど、いやこれはひどい。見てください、こんなに細かいのがいっぱいなんです。今立ち上がれません、大変だ。ほらほら、詰まっちゃった、挟まっちゃった。ハヨンさん、初見です、ありがとうございます。すみません、ちょっと散らかっていまして。ミレテンの性格を好きになった、ありがとうございます。ということで、はい、今来てくださった方もたくさんいらっしゃる。え、待って、嬉しい、サプライズかな。金と銀しか入ってないはずなんですけど、なんかラッキーでした。赤が入ってました。見てください、ちょっと顔に映っちゃう。じゃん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 、手相が分かっちゃうかな。あ、赤が入ってました。嬉しい、これはついてた、ありがとうございます、祝福。やだな、髪の毛みたい、口の中入ったかも。ちょっとね、もう今日初めてで、初めてたくさんの、こんなにたくさんの方が来てくださったから、もっと早く皆さんのお名前を覚えたいと思います。でも結構だいぶ覚えてきてると思う。あ、本当に口の中入っちゃった。
さっきからずっと口について、そうなんですよ、いやもう手についてるからどれでどの指で取ってもくっついちゃう、ついてる。名前覚えて、高葉さん覚えました、あこさん覚えました。手がキラキラすぎ、本当ですね、眩しかったらごめんなさい。あーどうしよう、これは大変だ。もう一個あるんですよね、でももうなかなかこうやって盛大なこと、盛大なことしないから、もうどうせ散らかすなら今日散らかしてしまおうっていうことで、最後終わりにする瞬間くらい、瞬間はちょっと変だけど、危ない、終わりにするときにこうやってバーンってやって、何なんだよこれ、蓋つけてあるのかな、違うよね、難しいな。でもこっちもあるので、こちらバンってやりたいと思います。4000超えた、こんにちは、ありがとうございます。本田美雪です、ミルテンって呼んでください、今日が誕生日です。ありがとうございます。ちょっと使い方、なんでさっき、ちょっと覚えてないんだよな、さっきは確かですけど、こう持った瞬間こうやって気づいたらもう出てたみたいなってなったので、そう、ノイミーさん、ノイミーさん、自分でさん付けだと間違えた、あーごめんなさいごめんなさい、そうだダメだ、すみません、もうメンバーみんなお祝いしてくれて嬉しいです。あーどうしよう、ごめんなさい、自分でさんとかつけちゃった、ごめんなさい、緊張しちゃった、しちゃった、すみません、もうなんかそこら中が眩しいです、というよりベロが一番痛い、しっかりこれからは見れて面白くて最高、え本当ですか、全然そんなことないです、ちょっとしっかりしっかり、趣味特技、趣味はですね、趣味と特技といいますか、粘土をすることがすっごい好きです、あの学校とかでもした時にすごい先生から褒めてもらえて、ちょっと近くに作品があったのでいくつかお見せしようと思います、ほら和菓子、そうとか、これは大福なんですけど中にちゃんと入ってるんですよ。思ってたよりクオリティ高かった。そう、和菓子はすっごい作りやすくて楽しいです。芋羊羹。中にちゃんとちょっと切って、こっちが汚いんですけど、ほら、芋羊羹です。オフィシャルが君のことを祝ってくれてて、本当ですか、ありがとうございます。なんか誕生日ってあれですよね、本当に改めて誕生日って嬉しい日だなと思いました。高葉さん、ハート100個投げたよ、100個もありがとうございます。ちょっと今本当にホワイトボード書きたくてしょうがないのに、本当に見てください、この通りでちょっと書けなくてごめんなさい、どこに書こう、手のひらしか空いてないもので、あちょっと待って、ちょっと今何これ、よいしょよいしょよいしょ、ちょっと待ってください、待って下手になっちゃった。高葉さんハートありがとうございます。
ありがとうございます。待って待って待って、あと10分、あと10分だ。もうすごいすっごい嬉しいです。たくさんこのかわいいっていうのとか、ザッキーさんありがとうございます、インパクトさんありがとうございます、クラッカー嬉しいです。あれ、ウィンクしてトップさん、大丈夫ですか、みゆみゆポーズ、なんだそれ、何も決まってないです。なんだなんだろうなんだろう、考えてほしいな、なんだろう、自分でポーズがわからない。スクショタイム、ハイオンさん、ちょっとじゃあやってみようかな。ちょっとじゃあセリフで紙吹雪やりながらスクショタイムしますね。はい、合ってる？あ、そっか、スクショタイムだから止まんなきゃ。オッケーですか？下出しウィンク見たい。ちょっとベロベロ怪我してるから、ちょっと映せるかな、ちょっと大丈夫かな。恥ずかしい、大丈夫かな。もう一回、あー大丈夫ですか、すみませんすみません。いや待って、今声が二重でした。あー、こんなたくさんの方、4000人以上もの方の前で、すみませんすみません、ありがとうございます。声そう、今びっくりしちゃいました、二重でしたね。めっちゃ低い声ね、自分でもびっくりしちゃいました。握手券取らなきゃ、バナミンさんありがとうございます。よければツイッターもやっているのでフォローしてください。どうだろう、キラキラでしたか、はい、天然アイドルだ。声が二重、声作って、そうちょっとさっき二重になっちゃいました。元の辺もおかしな声なんですけど、だってどうしよう、あと5分じゃない、10分くらい。もう一個のクラッカーは、そうなんですよ、ツイッター50人くらい増えてる。本当ですか、ありがとうございます。ナイミーの口径はおめでとうって言ってる。あ、さっきも言ってた、なんか今あたかもみたいな反応しちゃった、ありがとうございます。あ、時間教えてくださってありがとうございます。マッチュさん、髪型ツインテール可愛いの、ハーフツイン、なんか指原さんに言っていただいてありがたいです。今日は誕生日の、そうなんです、15歳になり、あ、51歳になっちゃう、これじゃ15合ってますかね。ありがとうございます。まあ、なんかショールームやるってすっごいもうドキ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 して、この場に座った時も何回もちょっと深呼吸をしたんですけど、皆さんたくさんコメントしてくださったりしてくださってすごく嬉しかったです。最初からずっと51歳だった、ね、嘘、こっちから見るとこれで15なんですけど、皆さんから見たら51なんですね。ごめんなさい、正しくはこっちでした。そっか、確かにな、逆でした。右手1、左手5、これで15歳です。てんちゃんさん、わかります、覚えてます、嬉しかったです。手の汚れがすごい、そうなんです、どうしよう、落ちることを祈ってます。でもこれを水道で流したら水道詰まっちゃうかもしれませんよね。拭き取ってから洗いたいと思います。
もしよかったら個別握手会来ていただ来てくださったら嬉しいです。すごいやってみたいなってずっと思っていたので楽しみです。てんちゃんさん、なんかすいません、いやいやいや本当に嬉しいです。そうやって皆さんのこの言葉すべてが嬉しくて、こうやって今ショールーム全部流れてっちゃうのが悲しいくらい、全部写真に撮っておきたいくらい嬉しいです。お披露目の時ミュージアムボード見えたかな、はい嬉しかったです、覚えてます。あのあれを見たおかげで結構緊張緩みました。すごい皆さんのおかげです本当に。リリーさん覚えます、もうアンキパンが欲しいくらい。またシリ反応しました、初音さんのシリ反応しちゃったか、あ、また口開いちゃった、ありがとうございます。とかやってる間にあともう少しになっちゃった時間が。クラッカーやろうかな、待ってクラッカーがもう一個がさっき言ったらどっか行っちゃった、あ、待ってちょっと残ってました、ちょっと一回リハーサル。じゃあちょっと一回、あ、じゃあランキング読みたいと思います。何位からだ、13位、13位、マルチカン太郎推しさんありがとうございます。12位、なんちゃらおじさんさんありがとうございます。11位、ゆきうさぎさんありがとうございます。10位、サブヌマンさんありがとうございます。9位しおりんさんありがとうございます。8位、ぬぬさんありがとうございます。7位、高橋翔太さんありがとうございます。6位、うりょさんありがとうございます。5位、高葉さんありがとうございます。4位、お肉弾力感さんありがとうございます。3位、A イコールさんありがとうございます。2位、何があってもへこたれないさんありがとうございます。1位、まなみんさんありがとうございます。あ、これ蓋取らないんですね、初めて知りました、ありがとうございます。あ、ライガショータやシータや、わあごめんなさい間違えちゃいました、高橋聖太さん失礼しました、次は間違えません。もうオーディションの時に、また飛んでっちゃった、オーディションラジオ配信してる時に来てくださった方がいっぱいいてすごく嬉しいです。5000人達成嬉しいです。蓋を取らずに引っ張るんですねこれ、待って怖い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 、え、いいのかこれで、じゃあちょっと蓋取らないバージョンで行ってみたいと思います。何番だった？66番でした。行きます行きます、ちょっと気をつけてください、行きます、3、怖いよ、3、2、1、ん？え？え、怖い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 、え、こんな新しい形の初めて見ました、あ、すいません、その声っていうかとんでもなかった、わーわーわーどうしよう、恥ずかしい恥ずかしい、ありがとうございます。もうお部屋はすごいことになっちゃいました、これ一つ一つが丸だからすごい鱗みたいになってます、部屋の中が大変だ、でもさっきのと混ざっていい感じです。タタタタン、ふみあみふさん、おむちゃん、そうです、オムライスが大好きなおむちゃんってことでやらせていただいてました、はい
ありがとうございます。ドヤ顔して待ってますか。何言ってるか分かんないくらいすごいね。すごいですよね。びっくりしちゃった。お掃除頑張って、ね、そうですよね。ちょっと頑張んなきゃ。もうグダグダ中のグダグダでどうしよう。次はしっかりきっちりかっちりとやりたいと思います。本当にしっかりしたいと思います。そうですね、もうそろそろ終わっちゃうからご挨拶しなきゃ。ちょっとカチューシャ改まるのでカチューシャを外します。残り4分、大変だ。じゃあ皆さんに感謝の気持ちを伝えて終わりにしようと思います。髪なんかついてる。いや、なんかもうどうしよう。伝えてる途中に止まっちゃったらどうしよう。ちょっと早く言わなきゃ。もう初めてではないけど、顔出し配信って変だけど、こうやってノットイコールミーのメンバーとして配信させていただくのは初めてで、すっごい緊張したんですけど、皆さんがすごい応援してくださったり、そう、これのクラッカーの使い方を教えてくださったり、いろいろショールームのこと分からなかったんですけど教えていただけたので、こう1時間できました。これからもっと上手になれるように勉強しますので、これからも皆さんよろしくお願いします。すみません、本当にグダグダで、次こそちゃんとできるようにします。本当にありがとうございます。もうこれで終わりかな。自分から終わりにした方がいいかな。どうしようどうしよう。握手会いるよ。本当にありがとうございます。また近いうちやれたらいいなと思っているので、ありがとうございます。本当に皆さん今日はありがとうございました。もうたくさん誕生日おめでとうってお祝いしてくださって嬉しかったです。あと1分30秒、本当に嬉しいです。これからノットイコールミーのメンバーとして一生懸命頑張るので応援よろしくお願いします。待って、お腹鳴っちゃった。聞こえちゃったかな。ごめんなさい、また最後の最後まで変なのになっちゃった。ごめんなさい、本当にありがとうございます。自然と切れるの待った方がいいのかな。見てくださった方ありがとうございました。切ります。バイバーイ。